今回はカルディのクリスマス商品で買ったものをご紹介します。今シーズン2回目です。といっても新しいものを購入したとかではなく、前回実食はコーヒーとシュトーレンだけだったので、今回はホットワイン編をお送りします。前回紹介した時にこちらのホットワインに毎年実家から大量に送られてくるリンゴをつけて飲んでいるっていうお話をしましたが、今年も無事に送られてきましたので、実際にどうやって飲んでいるかっていうところをお見せしたいと思います。まずはリンゴをいちょう切りにしていきます。量は完全に好みだと思いますが、我が家にはリンゴが売るほどあるので1個丸々入れちゃいます。生で食べる時も皮は剥かずに食べているので、今回も洗って切るだけです。こんな感じでかなり緩いですが、5ミリから1センチくらいの厚みで切りました。鍋でリンゴとワインを一緒に加熱します。どういう順番でやるのか正解が全く分かっていないんですが、火をつけるのと同時くらいにワインを注ぎ入れています。このワインにはなんと初めからシナモン、クローブなどのスパイスが入っているのと、柑橘の香りもついています。カップに入れてレンジでチンして飲むだけでも十分楽しめる商品だと思います。こうしてたまに混ぜながらリンゴが馴染んだところで火を止めます。本来は煮立たせないものらしいので、普通に飲みたい方は注意です。リンゴはつけておけばどんどん柔らかくなっていくので、まだ硬いかなと思うくらいで止めてちょうどいいです。調理器具を片付ける間、蓋付きのカップで少しだけ蒸らしました。開けた瞬間の香りがすごく特別感あるので、どうにか伝わってほしいです。こんな感じでフルーツジャードリンクのようにリンゴを食べながらワインを飲むっていうのが我が家のホットワインです。クリスマスっぽい雰囲気ですが、寒い時期のワインはもうずっとこれでいいというくらいにハマっています。ちなみにこの時点でリンゴはこんな感じ、結構クタクタです。お茶する気分で本なんか読み始めましたが、アルコール度数はしっかり10度、普通のワインと変わらないので結構酔っ払ってしまいます。口当たりが本当にジュースみたいでガブガブ飲めてしまうので要注意です。でもワインを飲んだことない方や渋くて苦手という人でもサングリア同様気軽に楽しめるワインだとは思います。お値段も1000円くらいなので、クリスマスや年末年始のパーティーに手土産として持っていくのにぴったりだなと思います。私は赤が好きですが白もあります。私の中でお酒といえばずっと夜の飲み会というイメージだったんですが、最近は夜に予定がない日は夕方少しだけお茶する感じでお酒を楽しんでいます。私もともとお酒は強くない方なんですが、カレーのせいかさらに飲めなくなってきていて、少し寂しい気もしていたんですけど、こうして一人の時間にほっと一息つく感じで少しだけ飲むと、以前より量は飲めない分深くお酒を楽しめているような気がするんですよね。若い時はコミュニケーションのためとかご飯の時に飲むことが多かったんですけど、こうして一人の休息時間に飲むのもなかなか悪くないので、飲めなくなったなーっていう人はぜひ試してみてください。寒い時期の休息時間にホットワインめっちゃおすすめです。ということで今回はカルディのグリューワインを紹介しました。詳細は概要欄にリンクを貼っておくのでチェックしてみてください。
前回コーヒーとシュトーレンを実食した時の動画も合わせて見ていただけるととても嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございました。